TPP 環太平洋経済連携協定に加盟する11カ国は2日、閣僚級会合をオンラインで開き、イギリスの加入に向けて協議を始めることを決定しました。2018年に TPP が発効して以来、加盟国の拡大に向けた協議は初めてです。イギリスが加入すれば、世界全体に占める加盟国の GDP 国内総生産の割合はおよそ 13% から 16% に増える見通しです。